はい、北海道南西沖地震の時も津波を予想したエリアでは広い範囲で火災を受けました。今この海水と土砂と瓦礫が混ざったこの濁流に巻き込まれるのは非常に危険なので、すぐにこの周辺の方は避難してください。もし、避難する高台がなければ3階から4階建てのコンクリートのしっかりした建物、そういう建物に上がってなるべく上層階に上がってください。ご覧いただいているのは仙台市の現在の様子です。仙台市の名取川の河口付近の様子です。依然として津波が住宅や畑を飲み込んでいきます。画面の右側の方には炎も見えます。大変危険な状況です。